はい、おはようございます。小玉です。シーズンオフに入って今日は4日目かな。天気はめちゃめちゃ雨です。今日は久しぶりに今からクラブハウスに行って、まあ自主トレと、面談含めて行ってきます。よし、行こう。めちゃくちゃ雨降ってて、めちゃくちゃ混んでます。クラブハウス到着です。めちゃめちゃ混んでました。5日ぶりのクラブハウス練習場です。お、あ、そうなん、それ最初に出ました。いや、やべ、濡れる。後ろ？おお。西東京市役所に来てます。え？ぐるぐる回って、あの。はい、今西東京市役所に行ってきました。市長さんはじめ、職員の皆さんと挨拶させていただいたんですけども、いや本当皆さん の, あの熱いサポートがあって僕たちは成り立ってるんで、もっともっと結果で応えないとダメだなと強く思いました。サポートしていただいた皆さんに本当に感謝してます。はい、どうもおはようございます。今からまた走りにクラブハウスに行きたいと思います。はぁ、今日は寒い。よっしゃ、行こう。さあ走ろうか。よいしょ。オフはなんかしてるんですか？オフシーズン。オフシーズンです。うん、オフシーズンなんかしてるんですか？オフシーズン、今はオフシーズンに入って今5日目ぐらい。1週間ぐらい経った。いや、まあ5日ぐらいかな。1週間、そうだね。2、3回動いただけなんです。あ、走ってるだけです。じゃあもうキーパーとかそういうのはあんまり。キーパーとかそういうのはまだやってないですね。1月入ってからやろうかなと思ってます。はい、コメダコーヒー最高です。 Wi-Fi あるし。今からは子供が自主練行ってるみたいなんで、一緒にサッカーしてこようかなと思ってます。はい、ちょっとすいません、皆さん集まっていただいてありがとうございます。結構もうだいぶテントとか椅子とかも用意していただいたので。はい、おはようございます。ちょっとこれ iPhone で撮ってるんで画質汚いかもしれないです。今日はですね、僕主催のサッカーフェスティバル、小学生向けのサッカーフェスティバルがあるので、府中に向かいたいと思います。来た来た来た。おはようございます。めちゃくちゃいろんな方に支えられて
やってます。マナちゃんお願いします。いや最高です。マナと来てくれました。お願いします。今日はありがとうございます。ベストマナト賞で、はい、ありがとう。よし頑張りましょう。うちのカメラマンの花ちゃんです。お願いします。よろしくお願いします。ありがとう。マルトサンキュー。お疲れ。おはようございます。今5時50分です。はい、おはようございます。自主トレに行ってきます。クラブハウス行くよ。さあ行こう。コーヒーゲット。よいしょ。あ、危ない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 。クラブハウス到着です。さあ今日もやってこう。走るよ。今日は何しようかな。さあ走ります。田畑プロで、1周 300m を 300m かな、1分45で行きます。これでスタート。よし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 。あーきっつ。綺麗。お、はい、どうもお疲れ様でした。自主練終わりました。今からはもう昼ご飯も食べたんで事務所行って、まあ、打ち合わせとかもろもろやらなきゃいけないことあるのでやりに行きたいと思います。はい、さあ我がオフィスへ来ました。ブラインドがね、そうだ、ブラインドが壊れてたので新しく直してもらいました。直してもらったっていうか買い替えました。お、いい感じです。よし、やろうか。ありがとうございます。着信いただいてたので折り返しさせていただいたんですけども、三井住友銀行。はい、ホームページを見てると。はい、どうもお疲れ様です。ここのオフィスなんですけども、爆速ルームね、僕とスタッフが使ってない時はレンタルできるんで、ぜひ皆さん使ってください。景色めちゃめちゃいいんで気分転換にもなると思います。お願いします。大丈夫そうですね。失礼します。お疲れ様でした。こんな寒い。おはよう。ゴル
婦でーす。そんな説明ある？ゴルフ頑張ります。小玉さん、小玉さん、はい、狙うわ。あ、ホールインワンね、よろしくお願いします。はい、で、アイだっけよね。はい、ゴルフ終わりました。今から帰ります。この間動画ちゃんと撮れてたときに私も不安で帰りましょう。はい、どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。帰りましょう。最高の一日でした。着々進めてください。はい、行こう。お疲れ。はい、ということでどうも今週も見ていただいてどうもありがとうございました。この動画が面白いなと思ったらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、この後に、面白いお知らせがあるのでぜひ最後まで見ていってください。さようなら。はい、その面白いお知らせについてです。僕オンラインサロンやってます。 KBS っていうオンラインサロンをやってるんですけど、そのサロンの中身、小玉のオンラインサロンって一体どういうことを発信していてどういう中身なのか知りたいという声をよくいただくので、今回は特別に、その普段定期的にサロン内でやってる定期的にやってるイベント勉強会っていうのがあるんですけど、その勉強会を一般の方も全員参加で誰でも見れるような形にしたいなというふうに思ってます。その勉強会っていうのは、僕がそのゲストの方をお招きして、対談対話をして、その方から少しでも何か、学びを得ようとそういう趣旨のものです。今回はその勉強会、普段はサロン内限定でやってる勉強会をめちゃめちゃいい内容だと思うので、特別に皆様にも公開したいなというふうに思います。12月27日の夜8時から、日本オーガニックライフ協会の代表理事をされている播磨谷佳子先生という方をお迎えして、対談します。サッカーだけじゃなくて、スポーツをされている、大人の方からお子さんまで、そのお子さんの親御さんも、プロとかアマチュアとか全く関係なく、人間にとって食事ってめちゃくちゃ大事な、ことだと思うので、これを見てくださる皆様にとって必ずプラスになる内容だと思います。なので、ぜひ見ていただきたいです。ズームでやります。もちろん無料でやります。なので、本当にたくさんの方に見ていただきたいと思うので、概要欄に URL 貼っとくので、ぜひそこから申し込んで、皆さんたくさんの方に見ていただきたいです。よろしくお願いします。